はい、ではこちらの3匹を紹介します。めっちゃ活発ですめっちゃ活発です。さてでは、はい、あなたたちの目線に近づきましたよ。はい、では1匹ずつ紹介しますよ。はい、主婦の方たちも分かった。邪魔するし、はい、お邪魔虫からかしたら紹介するの。ちょっと待って、誰から紹介したらいいの？ちょっと待って、分かった。分かったから、僕先なの。はい、ちょっと待って、そしたら、分かった。はい、こちらは、垂れ目の、分かった。ジャスコの、ジャスコの男の子くんです。はい、めっちゃ垂れ目のジャスコの男の子くんです。極小だったんですが、そこそこ成長してくれました。小ぶりぐらいにはなりました。めっちゃ活発です。元気です。分かった。おろせと言ってます。何しょうか。はい、そしてあなたは、こちらは、マロンコの、かわいいですね。女の子ちゃんです。はい、これ大ママは何だっけ、ライパパのこと勘違いした子です。覚えてますか皆さん。はい、パッドの子です。パッドの子です。はい、今回は間違いませんよ。はい、かわいいですね。すぐこんな感じです。お腹出します。かわいいですね。ちゃんと。めんこいですよね、本当にね、あんたはね。マロンコです。マロンとパッタの子です。だんだんなんかさ、お口がさ、やっぱりさ、パットの子だなっていう風になってきたよね。色がね、ライクに似てるからね、間違っちゃったわけですよね。主語はなんかね、とってもいい子です。こうやってる時も、僕を構えと、言ってます。甘えん坊の、ジャスティッコくんです。こちらの子だけは男の子です。色素しっかりしてますね。見てください。これ足のパッドの裏も全部真っ黒。これほら白クマの赤ちゃんみたいでしょ。こんな子です。で近づいてきたのが、こちらもマロンコの、ふかふかちゃんです。こちらも女の子ちゃんです。よろちく。ちょっと待ってよ。こちらはどっちかって言ったら、ふにゃ顔です。可愛くなってきましたね、どんどんね。こちらがマロンコの、ふかふかの女の子ちゃんです。この子も主語を流す、こんな性格のいい子です。めっちゃ可愛いですね。これ真っ黒。こうじゃなくね、色素はね、真っ黒。そこで一人でテンション上がってんの。ジャースの男の子ちゃんです。一人でテンション上がって遊んでます。おいで呼んだら来たの。来たのはこれ、マロンコちゃんですよ。可愛いですね。ふかふかのマロンコちゃんです。ちょっと垂れ目のマロンコちゃんです。よろしくで、こっちが、こっちもマロンコちゃんです。クリーム&ホワイトの、ちょっとね、抱こうとするとすぐさ、お腹出してさ、ニンニしちゃうんだけど、美人ちゃんです。よろしく。あんたはこれまだ点々と黒くなってきましたね。でももうじき上がりますね。こっちも点々となってきました。自分を触れと言ってます。ボークだとアピールがすごいんです。これボークと言ってます。皆さんこんな感じです。めっちゃ可愛いです。もっこもこです。見てください。相変わらず短足ですよ、うちの子は。短いあんよでなんとか上がってます。ちょっとこっちを呼んでんの見て、来たの性格もポケらしいいい性格してます。よろしく。です。では皆さん、よろしくお願いいたします。